今日はお越しいただきましてありがとうございます。ちょっと最初にソロギターを少しだけやって、その後今回の素晴らしいメンバーを、呼びましてバンドでお届けしたいと思います。少しちょっとソロギターやります。
ここからですね、ベースとドラムに入っていただきまして、バンドサウンドでやりたいと思います。今までですね、僕はあの割とこうソロギターでやることが多くて、ソロギターとかデュオとか、ギターのデュオとかサックスとのデュオとかボーカルとのデュオとかが多かったんですけど、今回本当に初めてですよね、自分でドラムとベースが入っているバンドでライブをやるというのが、でそのいろいろとこうオリジナルとかも持ってきてですね、オリジナルもほとんどオリジナルなんですけど、今日やるので、まあ初めてのことだらけで、いろいろとまあこうメンバーにこう支えてもらってるんですけど、そういう意味でもなんかこう生まれたてのサウンドを聞かせできるのかなと思っていて、なんかこう始まりのなんていうのかさ、うまく言えないですけど、始まり、このバンドの始まりのライブかなと思います今日は。なのでまあなんでしょう、ゆっくりとお食事をいただきながらお楽しみいただければと思います。古い夢っていう曲なんですけど、僕はですね、小説家の村上春樹が好きで、彼の本を全部読んでるんですけど、その中で出てきた言葉がこの曲のきっかけになっているので、まあもし読んだことがある人がいたらですけど、まあいいや、古い夢です。
Thank you.
った曲が B プラグという曲で、これもオリジナルですね。で、ここからちょっとカバーも含めてやっていきたいと思います。次の曲はアファーメーションってですね、かの有名なジョージ・ベンソンが、やって、まあすごい有名になった曲なんですけど、聴いてください。Mm-hmm.
次はですね、グラント・グリーンというギタリストがいて、彼が、まあ、よくやってた曲です。ウィン・ジャマーという曲です。
知り合いですか？ああ、なるほど。ありがとうございます。実はですね、この3人初めてライブする、まあそのヨネさんのリーダーで初めて今日ここに来る前にスタジオに入って練習してきて今日を迎えてるんですけど、そうなんですよ、こうやって曲変えて自分でメロディーとかもつけてやってるんですけど、ギタリスト拍手、イエーイ。 MC が苦手らしいです。どうあ、そうなの？そうそう、した方がいいですよ、せっかくあれなんで。お、やる気を見せます。はい、わかりましたですね。そうなんです、今日初めてなんですね。で、その実際の音出すのも今日ここに来る前、今日昼1時頃から2時間ほどスタジオに入って、まあ、そこが本当に初めて音出したんですよね。そこからこうゼロからいろいろ作り上げていって、まあいろいろとアイデアをこうみんなからもらったりして曲を作ってきて、まあなんでしょう、まだいろいろと実験的なところはあるんですけど、実際にこうリハでやったこととまあ違ったりとかね、まあこの実際にこうライブでやってみると、そのなんか流れがやっぱりこっちの方がいいのかなっていうのがその場であったりして、そういうのはこうあのメンバーにいろいろこう合図を送ってついてきてくれるんで、本当に心強い、本当に心強いですね。全然リハでやってないことないですなんで、なんかまあ僕もなんか割とあんまりこう難しいこと考えずに、あの彼らもこう全力でこうサポートしてくれるんで、そういうのをこうありがたく受け止めてやらせてもらっています。次はですね、今ちょっとカバーを2曲やったんですけど、今度またちょっと1個オリジナルをやりたくて、これハピネスという曲なんですけど、まあハピネスっていうのは幸せなっていう意味ですよね。この曲は割とこうなんかいい予感がする時って皆さんありませんか？なんかいい予感がする時、そんな感じを表した曲です。聴いてください。ワクワクしたなっていうね。Thank you.
Thank you.
ありがとうございました。暑苦しい曲伝わりましたかね。ということで、ひとまずファーストはで、バンドでやるのはちょっとここまでして、もし時間があれば、まあいいか、ちょっと1曲だけソロギターやってファースト割りにしようと思います。そう、ちょっと一応メンバー紹介すると、ベース堀圭一、ドラム橋本大輝、本当にですね、本当に心強いメンバーでですね、ありがたいですね。やりながらこう作ってるような感じですよね、曲を。今やった曲もリハとね、言ってることがね、また違ったりしてて、でもまあそういう、こう瞬時にこう臨機応変に応えてくれる、本当に心強いんですよね。素晴らしいサポートのミュージシャンに、もう一度ちょっと皆さん拍手をお願いします。ありがとうございます。でちょっと最後ソロギターをやるんですけど、何でしょうか、何しようかな。なんか皆さんジャズとかで聴きたい曲とかあります？僕ができるか分かんないですけど、何言われても分かんないですよね。
Thank you.
今の曲はオリジナルでパラレルワールドという曲です。で次にあるのもまたちょっとオリジナルでレイニーストリート、最近作った曲なんですけど、これはちょっと実はレクゲーム的な曲でですね、まあ名もなき死者に向けた曲です。レイニーストリートです。
やってみると、あ、ここはこうした方がいいなっていうのがこういろいろと出てきて、でリハはリハで一応その中でなんかこう形にするんですけども、じゃあそれをまたライブでやるとまた新しい流れになってたりして、で多分また次にライブやったらまた違う流れができたりして、でそうやってだんだん曲ができていくのかなって思うんですね。でこのセットの最初にあったパラレルワールドっていうのは実は僕が一番最初に作った曲で、もう本当にこれは一番歴史があるんですけど、これもやりながらようやく今の形になったっていう感じなんですよね。なので今やったレイニーストリートっていう曲もこれからまた何か面白い形にどんどん変わって曲として出来上がっていくのかなと思っています。そんな初めのこの厳選部分を皆さんに聞いていただいているわけで、ありがとうございます。で次もオリジナルで、アフターグローという曲をやります。この曲は僕昔ですね、藤沢って分かりますか、藤沢に住んでたんですけど、神奈川県藤沢市湘南、そこでちょっと昼間夕方かな、自転車でなんかちょっとした山があって、鎌倉山があって、近くに鎌倉山に登って、公園がなんかあったんで、初めて行ったんですけど、その公園に行って、で階段登ってたんですよ。で一番登り切ったところでちょうど富士山がすごい見えて、で夕焼けの時刻で富士山の後ろに太陽がちょうど、これが富士山の太陽が後ろにある、富士山の後ろからすごい光がめちゃめちゃ綺麗で、これはなんか曲にしたいなと思って書いた曲です。アフターグローです。
が見た夕日がですね、まあ、まずこうすごい綺麗、皆さんも夕日がもう死ぬほど見てると思うんですけど、だんだんこう太陽が沈む、暗くなっていきますよね。で、僕はそれで、あ、もうこれで終わるのかなと思ってこうずっと見てたわけです。もうこれで夜になっちゃうなって思ってたら、もう一度なんかこう光が湧いてきて、その感じをこう曲で出したくて、最後のアウトロがついたというですね。なんかその夕日見ると皆さん懐かしくなりませんか？子供の頃思い出しますね。思い出しますよね。で、なんかそういうタイトルにしたいなと思って、アフターグローっていうのは懐かしいとか昔の子供の頃の思い出とか、そういうなんか意味合いがあるみたいな、この曲をのタイトルにつけた次第であります。で、次はですね、ちょっとカバーをやって Feel Like、仕事であれなんですけど、とても僕楽しくて、楽しくやらせてもらってます。本当に心強いメンバーに、ちょっと一応またメンバー紹介を、ですね、そのあれ出会いは、まあ、4、5年前になるんですけど、最初にセッションで出会ってベーシストからですね。で、その時なんかすごいすごい楽しかったんですよね、こう一緒にやってて、なんか音楽のマジックみたいなのがあって、で、そこでこういろいろ話すようになって、で、まあちょっと僕はしばらくあんまりデブショーになっていて、こう久しぶりにまた何年かぶりに会って、そしたら彼はなんかどんどんすごいすごいステージに上がっていくスーパーベーシストになっていったわけですけど、まあなんかこう久しぶりに会って話したり、なんか何度か会うたびに今度オリジナルやろうよって言ってくれて、そういうのが僕の中ですごい勇気づけられて、絶対この自分のバンド作るときは絶対このベースの人は絶対欠かせないなと思って、まず最初にスケジュールを押さえたのがこのベースの、忙しいからね、ベースと堀井健司、本当に最高の最強のグルーヴを作っていくので、ありがとう。じゃあドラマーの紹介はまた後にします。長くなりそうなので
最後の曲ですね、最後の曲はですね、まあ、最後もオリジナルで終わろうと思います。でこの曲はですね、これもまた数年前にこの関東甲信でですね大雪が降ったの覚えてます？覚えてる？覚えてない？すごい雪が降って電車もバスもなんかね自動車もストップして、何年前だね、 3,4 年前じゃないかな、3年前ぐらいかな。でもう大雪だからなかなか雪が溶けないわけですよ、雪が降って。でみんながその上を踏みしめていくとだんだんそれが固まって氷になっていくわけですね。でニュース番組とか見るとあのカメラがその 夜ですね、横断歩道を歩いてる女の人をこう映してるわけですよ。その女の人がツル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 滑ってる姿がすごい面白くて作った曲です。スリッポンズスノー聴いてください。
滑って転んじゃったっていうね。ありがとうございました。今日は本当にお忙しい中お越しくださいましてありがとうございます。高橋米沢トリオと申しまして、ちょっともう一度メンバー紹介。ベーシスト、堀圭一、ドラム、橋本大輝、ありがとうございます。またライブを続けてい、こうと思いますので、遊びに来ていただければと思います。ありがとうございました。一曲だけソロギターやって終わります。もし時間が許せばなんですけど、いいですか。まあメンバーは休んで、結構ですね。ずっと帰ってるから。